さい。さもなければ、あなたのおばあちゃんのスイーツ店はあなたには渡さない。お父さんに売らせるわ。あかり、家族の夕食会には俺が一緒に行くよ。あなたには関係ないわ。リラ、行きましょう。ついてこないで。あかり。彼女の言うことが聞こえなかったのか？お前たち二人には関係ないんだ。お前。いや、でも、なんで彼だけあかりについていけるんだ？ただの雇われ人だぞ。15万円すら払えないんだ。あかりが彼に惚れるわけがない。何してるんだ？誰？驚かせたかな？引っ越し作業を終えたところだ。こんな遅くまで君がまだいると思わなかったよ。ストーンさん。私を追加して。レン。